この東北地方にある雲の塊が低気圧、前線に伴う雲なんですけれども、そこから伸びる雨雲の帯、この後ですけれども、うん、日本海側中心にかかってきまして、はい、まあ、しばらくはですね、こちら山陰から東北日本海側にかけて激しい雨となるわけなんですけれども、午後になりますとこの前線が関東方面まで南下をしてくるといった状況です。うん、で前線からちょっと離れたですね、九州から東海の内陸部山間部でも、ポツポツと雨雲ありますけれども、これがゲリラ雷雨の雨雲ということで、はい、まあ、広い範囲で雷を伴って激しく降るところもあるということで、まあ、この後の天気の急変に注意していただきたいと思います、ね、特に関東はこの紫のエリアがですね、かなり広くなっているということで、午後6時ぐらいはですね、かなり雷の発生する可能性が高くなりますので、まあ、外出の際は気をつけていただきたいと思います。車の運転時にそういうものが、あってしまった場合はですね、はい、まあ、車の中というのは雷を避けるという意味ではですね、安全な場所ではありますので、まあ、その場所にですね、止めやすい場所に、一旦一時停止して嵐が過ぎ去るのを待つというのもですね、うん、一つの避難方法かと思います。はい、あと、アンダーパスなんかに入ってしまいますと、そこが冠水してですね、逆に危なくなるということがありますので、まあ、ゆっくりと走りながらですね、安全な場所に、避難をするということが必要かと思います。